爆笑問題田中は化け物級のサイコパスと言われており、ポカポカに出演した時は肉の塊2キログラムを持って、生後6ヶ月の猫ちゃんと同じ重さだねと言った。それは肉の塊を切って300グラムぴったりを目指す企画での発言だったので、共演したハライチはなぜこれから切るものを一番好きなもので例えるのかと困惑していた。事務所移籍騒動でテレビに出づらい時期に、太田は部屋にこもって悩んでネタを書いていたが、田中は毎日満面の笑みで草野球に参加していた。太田が子役時代の鈴木福にとんでもない下ネタを聞かせた際、こんなサンタさん信じてるような子供に何言ってんだと突っ込みながらサンタさんがいないことをバラした。幼少期からアイドル志向で、大学時代には自分のイメージを壊さないためにおにはしたことがないがキスはあると言い張っていたが、すぐに太田にバレた。